待って。行くまで。行こう。福いい子。はい。おいで。福。Reykjavik Tower, BA121, requesting vector for landing.福、福、福、歩くよ。歩くよ。福、福、歩くよ。ちゃんちゃん。Good morning. Good morning. Good morning. How's your sleep? Good morning. Good morning. Good morning. Say good morning. Hello. Mayong buntag, Kabisaya. It's weekend. It's Saturday morning. Ba? Uy. Fuku. Fuku. Na, ake. Fuku. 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 Nani shite? Ohayo. Ohayo. お掃除するよ。中においで。Come, come, come here. Come, come. 福。あんたの遊ぶところにお掃除していいかな。ちょっとこっち中においで。中においで。Come, come, baby, come. Come, baby, come. こっちおいでよ。あんた毛だらけだな。ビビ。おー、こっちこっち。おはよう。おはよう。遊ぼう。
ちょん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 。あ、座れ。あ、おりこさん。あ、はい、おって。はい、タッチタッチタッチ。あー、はいはいはい。何もないよ。何もないよ。おやつないよ。おやつないよ。おやつないよ。じゃあもうちょっと待ってね。もうちょっと待ってね。もうちょっと待ってね。うん。ないないない。何もない。何もない。はーい。アップ。アップ。アップ。ララララララ。踊る踊る。ちょっと待ってね。ちょっと待ってください。これなんでしょう。これなんでしょう。届かない。これなんでしょう。うん。はい、お掃除しようかな。ちょっと待って、ちょっと待って。はいはい、ちょっと待って。はい。じゃあねー。ちょっと待ってね。ビューティフルアイス。フクのビューティフルアイスはビューティフルアイス。フク。フク。男前ね。ちょっと待ってね。か。はい。お掃除しましょうか。お掃除しようよ。はい、中に入らんと何も始まらないよ。何も始まらないよ。おいで。おいで。ふく。My name is ふくです。こっち見て。ふくちゃん。ふくちゃん。どうしたい？おしっこ？おしっこ？おしっこ？はい、ブロー、おいで。最初は遠くの方で撮るんですけど、僕何待ってるの？僕。ここのブログ専用。あ、ちょっとあっ。アップ。どれ？で。まだ手なんかしてないよ。いい子だね。No. はい、いってらっしゃい。全然。
きます。できます。なんでThank you for watching guys. Aku si Inday Adil Jisaya. Don't forget to like and subscribe.